親子の傷を癒したまえ。すまぬ、遅くなった。レオン、私のことな。あったぞ。ホーリーロッドは手に入れた。しまった、先を越されたか。逃がすとまずい。耐えられるか。エルヴィン、貴様らにホーリーロッドは渡さん。我が必殺剣、受けてみるがいい。
力がみなぎってくる。灼熱の炎で全てを飲み込め。また剣の腕が上がったわ。闘気の渦よ、巻き起これ。やるな。